日本大震災、子どもたちに笑顔を送りたい。2011年から3年間、宮城県、福島県、岩手県の子どもたちを深川花火大会に招待し、私たちにできる心の支援を行ってきました。修学旅行ができなくなったものの、赤川花火大会で笑顔になった子どもたち、避難指示から離れ離れになった友人たちとここ鶴岡での再会